皆さんこんにちは、ネイリストのアスカです。今回の動画は数年前にアメリカで流行した泡を使ったバブルネイルをご紹介します。とっても面白いアートのやり方で、私も初めて見た時はこんなアートもあるんだとびっくりしたのを覚えています。当時日本ではそこまで流行らなかったんですが、見たことない方もいらっしゃるかもしれないと思って作ってみました。今回は2種類のやり方でバブルネイルを作っていきます。最後までぜひご覧ください。それではどうぞ。それでは始めていきましょう。今回は同じ泡アートを使ったバブルネイルでもちょっと作り方を変えて2種類のデザインでご紹介したいと思います。まず1つ目のデザインから。ベースコートを塗った後、下地のカラーとしてダイソーの黒を塗ります。こちらダイソーの黒は顔料が少なくて薄いので、こんな風にかなり透け感があります。色を濃くしたいときは一度にたくさん塗って厚塗りにならないように回数を分けて塗るようにしてください。塗り終わったら硬化します。一度塗りだとまだ薄いので二度塗りします。塗り終わったら硬化します。次にノンワイプトップコートを塗ります。この後にミラーパウダーをこすりつけていくのですが、ミラーパウダーはベタベタしているとうまくつかないので、ここではベースコートではなく必ずノンワイプトップコートを使ってください。塗り終わったら硬化します。次にセリアのオーロラパウダーを準備します。今回は右側のピンクのパウダーと左側のパープルのパウダー2色を使っていきます。それぞれのパウダーの蓋を開けて準備したら、アイシャドウチップなどでパウダーをこすりつけていきます。ピンクは上下に塗って、パープルは真ん中にこすりつけていきます。またミラーパウダーをこすりつけるときに、アイシャドウチップがない場合はシリコンスティックでもいいし、または指で直接塗っても大丈夫です。ピンクとパープルのパウダーの境目をなくすようにチップをこすりつけたら、柔らかいブラシで余分なパウダーを払い落とします。これで色の変化があるミラーネイルの下地が出来上がりました。次にノンワイプトップコートを塗って、一旦ここで仕上げてしまいます。この後いよいよバブルネイルの面白いアートのやり方で模様を作っていきますよ。全体に塗り終わったら硬化します。それではここから泡を使ってバブルアートをしていきます。まずは水を入れたグラスを準備します。この中に食器用の洗剤を 2,3 滴垂らします。そしてストローを使って水の中に空気を送り出して泡を作ります。ストローで息を吹きかけるのが一番早く泡立っておすすめですが、ストローがないときはスプーンや箸、泡立て器のようなものを使って泡立てても大丈夫です。そしてバブルネイルで一番大事になるのがこの泡の大きさです。こんなに大きい泡だと爪よりも大きくて模様がなくなってしまうし、逆にこちらハンドソープから出てくるきめ細かな泡だと小さすぎて模様が見えなくなってしまいます。先ほどの大きな泡ができた場合はぐるぐるかき混ぜて泡を小さくしていきます。ぐるぐる混ぜていくと泡が小さくなって体積も減っていくので、また空気を送り込んで泡を足してかき混ぜます。バブルアートに最適な泡の大きさはだいたいこのぐらい。この泡の大きさを目安に作ってみてくださいね。また作った泡はだんだんしぼんで小さくなるので、できるだけバブルアートをする直前に泡を作りましょう。それではこの作った泡をアートにしていきます。使うのはノンワイプトップコート。ノンワイプトップコートを爪全体に塗り広げます。普段のトップコートを塗る量より少し少なめに塗ってください。全体に塗り終わったら硬化しないまま次に進みます。それではノンワイプトップコートを塗った爪の上に先ほど作った泡をのせていきます。スプーンなどで泡をすくってそっと爪の上にのせていきます。爪の表面を触らないように優しくふわっとのせていきましょう。
このままライトに入れて硬化していくんですが、硬化中に泡が割れて少なくなっていくので、ここでは泡がこんもりするように多めにのせておきます。そしてのせた泡はすぐに割れてなくなっていくので、この状態のまますぐにライトに入れて硬化します。ライトに当て始めるとどんどん泡がなくなって小さくなっていきます。硬化したらライトから取り出します。次に残った泡を拭き取っていきます。キッチンペーパーに消毒用エタノールを含ませて優しく吸い取るようにして拭き取ります。面白いバブル模様ができました。近くでよく見てみると少し毛羽立ったようなザラついたジェルがあったので、手で触って気になる部分を軽くヤスリがけします。力を入れすぎるとせっかくのバブル模様が削り取られてしまうので、優しく当てましょう。ザラつきを削り取ったら、もう一度キッチンペーパーにエタノールを含ませて削りカスを拭き取ります。これで完成です。一つ目のバブルネイルはトップコートで泡の模様を作りました。表面に泡の凹凸ができてクロコダイルのような雰囲気にも見えますね。それでは続いて2つ目のバブルネイルを作っていきます。まずは下地にセリアのホワイトを塗ります。一度塗り目を塗って硬化したら二度塗りして硬化します。次にこちらセリアのジェリーパープル、ジェリーブルー、ジェリーアクアブルーを準備します。この3色をランダムに塗っていきます。まずはジェリーパープルを対角線上の角に塗って、ジェリーアクアブルーとジェリーブルーをその間に塗っていきます。ハケで境目を軽くなじませたら準備は OK です。このまま硬化せずに泡をのせていきます。カラージェルを触ってえぐってしまわないように泡を優しくのせていきます。こんもりと泡をのせたらすぐに硬化します。硬化したらキッチンペーパーにエタノールを含ませて残った泡を拭き取ります。泡が残っていないように見えても洗剤の成分が残っているので必ず拭き取るようにしましょう。カラージェルを塗った量が多いとこんな風に毛羽立ったようなジェルが残るので、ヤスリを使って毛羽立ちを取り除きます。数回軽く削ったら手で触って確かめながら取り除きましょう。毛羽立ちがなくなったらエタノールで削りカスを拭き取ります。次にベース&トップかベースコートどちらかを塗って泡模様の凹凸を埋めていきます。クモの巣状に網目模様があるのでベース&トップが入り込みにくいです。なのでハケをゆっくりと動かしてジェルが網目模様に入り込んでいくように塗り広げます。全体に塗り終わったら硬化します。最後にノンワイプトップコートを塗って仕上げます。一つ目のバブルネイルはトップコートで泡模様を作りましたが、こちら二つ目はカラージェルで泡模様を作りました。それぞれ同じように見えますが、最後の仕上がりが変わってきます。このカラージェルで泡模様を作った場合はトップコートを上から塗って表面をつるんと仕上げることができます。全体に塗り終わったら硬化します。完成です。2つ目のバブルネイルは表面がつるんと仕上がりました。泡を使ったバブルネイルいかがだったでしょうか。とっても不思議なデザインで工作のように楽しくアートが作れました。日本ではそこまで流行しなかったデザインですが、もしかしたらこれから流行り始めるかもしれませんね。それでは今回もご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価もお願いいたします。またね。